発射から着弾までたった10分なのだ。北朝鮮が弾道ミサイルを東海岸沖に向けて発射した。日本の J アラートが鳴り響いた。あの緊張感が再び戻ってきたのだ。10分ってそんなに短いんですか？東京に行ったとして10分で逃げる場所なんてあるんでしょうか？それで日本政府はどう動いたんですか？今日は3つのことがわかるのだ。1つ目、北朝鮮がなぜ今このタイミングで撃ったのか。2つ目、日本の迎撃システムの本当の実力。3つ目、今後3ヶ月で何が起きるか。3つのシナリオなのだ。まず今回の発射の事実を整理するのだ。北朝鮮は東海岸から日本海に向けて弾道ミサイルを発射した。飛距離や高度の詳細はまだ分析中だが、過去の発射パターンと比較すると、これは短距離から中距離の弾道ミサイルと見られているのだ。韓国軍と日本の防衛省が即座に探知し、J アラートが発動されたのだ。J アラートってあのスマホに届く緊急アラームですよね。私も去年鳴った時、心臓が止まるかと思いました。実際に鳴った時ってどう行動すればいいんでしょうか？そもそも逃げ場なんてあるんですか？正直に言うのだ。J アラートが鳴ってから弾道ミサイルが着弾するまで、短距離なら5分から10分しかない。地下鉄の駅やビルの地下にくぐるのが現実的な対応なのだが、日本には指定シェルターがまだ圧倒的に足りていないのだ。2025年時点で国が整備を進めているが、整備率は主要都市でもわずか数%台なのだ。次に重要な問いなのだ。北朝鮮はなぜ今このタイミングで撃ったのか。理由は3層構造になっているのだ。表面の理由、深層の理由、そして構造的な理由。まず表面から説明するのだ。表面の理由は米韓合同軍事演習への対抗なのだ。北朝鮮は毎年米韓が大規模な軍事演習をするたびにミサイルや砲撃で応じてきた。これは2010年代から続くパターンであり、いわば儀式のようなものなのだ。日米韓にとっても驚きではない。しかし今回はその背景に別の動きがあるのだ。儀式とはまた鋭い表現ですね。でもそれって慣れてしまっているということでもありますよね。慣れることで危機感が薄れるのが怖いと私は思うんですが、真相の理由というのは何なんですか？真相の理由は米イラン戦争なのだ。今まさにイランとアメリカが停戦交渉を続けている。イランの議会議長は我々は戦場で勝利したと宣言し、ホルムズ海峡の通行に安全費用を要求し始めたのだ。キム・ジョンウンはこれを見て何を学んだと思うのだ？イランが核や軍事力を盾にアメリカと交渉して一定の条件を引き出したということですか？それって北朝鮮にとって自分たちの核開発は正しかったという証明に見えるってことですよね。まさにそうなのだ。これが真相の理由なのだ。イランが核寸前の軍事力でアメリカと対等に渡り合ったように見えた。北朝鮮にとってそれは核を持てば超大国と交渉できるという生きたモデルケースなのだ。2017年にトランプが炎と起こりと言っても、結局2018年に米朝首脳会談が実現した。核があれば首脳会談の席に座れるのだ。少しわかりやすく例えるのだ。北朝鮮の核戦略はちょうど職場で俺が辞めたら困るだろうと思っている社員みたいなものなのだ。本当に辞めるつもりはないが、辞める可能性を匂わせることで待遇改善を要求する。核もミサイルも使うためではなく交渉カードとして磨き続けているのだ。なるほど、核は使う武器じゃなくて持っている事実が武器なんですね。でも先輩、構造的な理由というのがまだありましたよね。それが一番根深い気がしてきたのが怖いですが、教えてください。構造的な理由は北朝鮮の体制維持の仕組みそのものなのだ。キム・ジョンウン政権は外部の敵を常に国民に見せることで国内の不満を外に向け続けている。経済制裁で国民生活は苦しい。だから今日もミサイルを発射して強さを誇示したという映像が国内向けプロパガンダとして機能するのだ。これは1953年の朝鮮戦争停戦後70年以上続く構造なのだ。 BBC は今回の発射についてキム・ジョンウンの計算された挑発と報じた。一方でロイターは米韓への警告信号という表現を使った。どちらも正しい側面があるのだが、 BBC の分析が少し鋭いと僕は思うのだ。計算されたという言葉がポイントで、北朝鮮は絶対に偶発的には動かないのだ。全てに政治的な意図がある。日本はどう受け止めているんでしょうか？防衛省や政府が動いたのはわかりますけど、正直何度も繰り返されるとまたかで終わりになってしまっている気がして、それが一番怖いです。そのまたかという感覚こそが一番危険な罠なのだ。慣れというのは安全保障上の最大の敵なのだ。日本の防衛省はイージス艦を緊急展開し PAC3 を構えた。しかし今回の発射が示しているのは日本の現在の迎撃網に限界があることなのだ。そのリアルな数字を次に話すのだ。ここまでの要点を確認するのだ。
北朝鮮が今回発射した背景には、米韓演習への対抗という表面理由、イラン戦争から学んだ核交渉力という真相理由、そして70年続く体制維持の構造的理由という3層があるのだ。そして日本への影響はまだこれからが本番なのだ。日本の迎撃システムの現実を話すのだ。現在、日本の弾道ミサイル防衛はイージス艦による SM-3 と地上配備の PAC-3 の2段階構成なのだ。しかし SM-3 は広域で迎撃するが外れることもある。 PAC-3 は最終段階で迎撃するが迎撃範囲が半径数十キロと狭い。複数のミサイルが同時に飛んでくれば全てを撃ち落とすことは現実的に難しいのだ。複数同時発射に対応できないっていうのはちょっと信じられない話ですね。それでも日本は防衛費を増やしていますよね。私たちの税金から出るわけですが、実際どのくらいの負担になっているんですか？日本は2022年に防衛費を GDP の 1% から 2% に倍増する方針を決定した。これは年間約5兆円から約10兆円への増加なのだ。国民1人当たりに換算すると年間で約4万円の増税負担になる計算なのだ。4人家族なら年間16万円分が防衛関連の財源に回る。消費税増税や社会保障削減でカバーされる部分もあるが、これは現実の家計への影響なのだ。さらに追加で進んでいるのがシェルター整備なのだ。国は2027年度末までに全国で2000カ所以上の緊急一時避難施設を整備する計画を立てているのだ。しかし問題は維持費なのだ。本格的な核対応シェルターを1カ所整備すると数十億円。国民全員を収容できる規模には数十兆円規模の投資が必要で、これも最終的には税負担に跳ね返ってくるのだ。ちょっと待ってください。私、ここで逆の見方をしてみたいんです。北朝鮮のミサイル発射が増えるたびに日本の防衛産業は潤いますよね。三菱重工とか川崎重工とかの株価も上がる。安全保障の脅威が高まることで経済的に利益を得る人たちが日本にもいるわけで、そこを無視していいのかなと思うんです。鋭い視点なのだ。確かにその側面はある。防衛費増額は軍需産業の雇用と技術開発を促進する。それは経済的には一定の意味があるのだ。ただ僕の正直な意見を言うのだ。防衛産業の活性化と国民が日常的にシェルターの場所を確認しなければいけない社会のどちらがいいか、それは別の問いなのだ。コストを誰が払うか、誰が得をするかを常に問い続けることが大事なのだ。冒頭で発射から着弾まで10分と言ったのだ。その10分の間に何ができるかという問いに戻るのだ。現実的には多くの日本人は逃げられない。だからこそ未然に防ぐ外交と迎撃技術の向上とシェルター整備の3本柱が必要なのだが、今の日本はまだその全てが途上なのだ。今後3ヶ月のシナリオを整理するのだ。シナリオ A は米朝接触再開。トランプ政権がイラン停戦を受けて北朝鮮との対話に動く可能性がある。これが実現すれば一時的に緊張は緩和されるのだ。シナリオ B は現状維持たすじわじわ核開発。外交が動かないまま北朝鮮が核弾頭の小型化を粛々と進めるケースなのだ。これが最もあり得るシナリオなのだ。そしてシナリオ C は偶発的衝突。これが最悪のシナリオなのだ。米韓演習中に誤った交戦判断が起きた場合、連鎖反応が止まらなくなる可能性がある。確率は低いがゼロではないのだ。僕の見立てでは2026年後半、米朝の非公式接触が始まる可能性が6割。ただしそれが本格的な合意に至るかどうかはイラン問題の決着と連動しているのだ。今日のコメント欄に A、B、C のどれが来ると思うか書いてほしいのだ。今日は北朝鮮のミサイル発射を3層構造で読み解き、日本の防衛費負担と迎撃システムの限界、そして今後のシナリオを話したのだ。このチャンネルでは毎日こういった海外ニュースを日本への影響と一緒に解説しているのだ。気に入ったらチャンネル登録と高評価で応援してほしいのだ。次回はホルムズ海峡の最新情報、日本のエネルギー安全保障に何が起きているかを取り上げる予定なのだ。お楽しみにのだ。